クリズモ。日々拠点の強化をしていくうちに新たな知見を得てさらなる防衛力を手に入れるため改修工事を繰り返す私レイム。だがまだ完成には程遠い。今回も繁栄目指して頑張って駆動。最近の波を見てあることに気づいた。お、重要な発見か？ムマの数が多い。見ればわかるっつーの。よって複数貫通攻撃のできるバリスタ兵を増員するため、ミスト燃料をがっつり採取することにしました。んなわけで箱根関所横のこのミストも採取しましょ。ムマが迂回してきそうな微妙な隙間があるところか。とりあえず階段式胸壁で埋めました。上に登ることを放棄したただの時間稼ぎの壁。まあ敵は来ないから平気、多分。適当だな。箱根関所側から降りる階段も建設して、ミスト採取の通路も確保完了したところで時間は夕方。どうやら今夜は箱根関所も襲撃か、大規模改修後の初の波だな。箱根関所襲撃っていうか今日は全方位攻撃の四面楚歌。ちゃんと防衛できるか未知数の箱根関所に兵を割きたいけどそんなこと言ってる余裕ないな。あ、やべ、前回薄い関所一点集中だったから兵を集めてそのままにしとった。このおバカ、急いで兵を移動させないと間に合わないかもしれんぞ。今兵が65人だから1拠点につき16人くらいになるように配備せねば。地形が悪く工事しにくくて放置してた荒い関所強化。工事が面倒で階段式胸壁にせず、適当に胸壁を乗っけてごまかす。これがうちのレイムさんだ。強化しただけ褒めてください。はいはい偉い偉い。そうそうちょっと試したいことがあったので、月指砦の出っ張りに降りる階段を設置。崖になってて馬が登れないところかな？遊撃兵を定位置に配置すると、火力よりも攻撃スピード重視になるらしいから試してみたくて。そこなら足場が崩されることはないから安全に試せるぜ。箱根関所の足場がめんどくて適当状態だったので、少し増築して火力アップの設備も設置。手抜き工事すな、最初からやっとけよ。さあ声援。ムマたちがやってきます。あ、まだ部隊の配置が。だーやべえ、全然間に合ってなーい。安定のやらかしい。応援が来るまでなんとか耐えろ、根性を見せろー。強化された新箱根関所の実力やいかに。よし設計通り中央にムマが集まっている。これなら高効率で肝虫どもを始末できるはずだ。改修工事は大成功だ。でお次は薄い関所の様子は、ってだー、敵迂回してるー。すぐに突破されるほど弱い作りではないが、兵の配置的に防衛が厳しいぞ。こりゃいかん、何人かこっち側に移動させて対応させねば。全方位攻撃で人手不足な時に、こういうイレギュラーは困ったもんだぜ。さて月指砦の実験で配置した遊撃兵はどうなったかな？高さ3メートルに配置したけど結局攻撃方法は従来と同じっぽいぞ。定位置からは軽量クロスボウで連射らしいけどこの高さじゃダメか。もう少しじっくり検証したいけど、他の拠点の戦況も気になるから確認はまた後でだ。荒い関所はまあ大丈夫そう。胸壁で気持ち固く強化されたから、従来よりかは安心感あるな。射程が微妙だしここだけ階段式胸壁に作り直してないから、後で大規模工事した方がいいかも。だな。箱根関所に戻ってみると、総勢12名のみで前線しておりました。ムマに迂回されたり変なところ攻撃されないかと心配してたけど、杞憂だったね。ここまで綺麗に機能してくれたのがむしろ予想外まであるな。逆にどうしてこうなった薄い関所。正面の敵の処理が終わった。イリスちゃん、迂回してきた無法者を叩き潰せー。馬どもをしばき上げろ。月指砦も体勢は決したな。あこら貴様サボっておるな。いや僕はここにいろって指示されて。それくらい自分で判断して移動しなさいよ。パワハラ。ほら前線までの通路作ってあげたから本気を見せなさい。ここなら地面直だから定位置判定されるかな？うおー、これが精鋭ユニット遊撃系の根気だー。モブのくせに集中戦まで出すなんて、生意気な。いや気にするところそこじゃねえよ。軽量クロスボウの連射攻撃ちゃんと発動してるぞ。あっという間に敵が溶けてる。一撃あたりの攻撃力は落ちてるっぽいが、ベールをゴリゴリ削ってるぜ。ベール厚いキモタウロスやデカキモ虫にはかなり有効かも。これは頼もしいぜ。よし殲滅完了。第50の波、かーったどー。ついに50の大台も突破だぜ。それにしても遊撃兵、最後の攻撃見事であったぞ。あったーす。パワハラからの見事な手のひら返し。角の壁が壊されるとあの余裕で危ないけど、もう少し検証してここを有効活用できないか試しましょ。高さチェック入りまーす。で改修後の初防衛戦だった箱根関所は、角の壁と一列程度の軽微な被害でした。強い防衛施設を作れるようになってきた証拠だぜ。
強度こそ低いもののこの角がいい仕事してくれたのかもね。弱い部分を狙おうとするムマの修正に合致したのかもな。迂回とかもなかったのでミスト燃料の採取も開始。バリスタ兵が増やせるね。やったね。荒い関所も被害は軽微。これくらいなら修理も簡単だな。でもこの関所だけ階段式胸壁にしてないし、そろそろ大規模工事に着手しようかな。ここだけ進行法取り入れないのもなんかあれだしな。ここは立て直すにも地形が難しいんだよな。とりあえず下の岩場まで壁を延長しようかな。ムマの発生位置は右下あたりだから、左側を封鎖できると戦いやすくなるな。よく見たらここ袋小路でムマ入ってこれない場所だ。これだったら下の岩同士を繋げれば、一枚壁の迎撃拠点が作れるかな。初期の箱根関所がそんな感じだったけど、結構強くてよかったよな。てなわけでまずはダーッと下の岩まで壁を延長。階段式胸壁を背中合わせにする進行法をお試し。お次は敵の出現1枚にがっつり40の防壁。前線にバリスタ兵の配置場所もある、やる気満々設計。石材足りないので原石所から廃車アーク。アップデで追加された範囲リサイクルのおかげで楽々解体。ほいほいほいほほほいほいほほーい。よくわからない軽快なノリでどんどん工事が進んでおります。ここにずらっと兵を配置すればそれなりの火力が出せるかな。兵を乗せる足場部分は贅沢にぎっちり石材を埋め込んでみました。石材の在庫も潤沢になって、コスト削減より質重視になってきたな。旧荒井関所側に繋がる通路を不整列。岩と繋がる出っ張り部分にも行けるようにした匠自慢の一品。岩との接続部分は基本攻撃されないだろうけど、一応移動できるくらいにはしとかないとね。だな。でもここ攻められたらめんどくさそうと感じたので、念のためトゲの強化版である強化したトゲをアンローク。最近はタワーも作らず木材在庫溢れさせちまってるから、積極的に使ってもいいかもな。前のトゲと比べると強いらしいから頼もしいであります。そしてほぼ完成してから気づく、足元の車角微妙だなと。それはもっと早い段階で気づくべき案件だな。糸かなし。まあ使ってダメそうだったら作り直しだ。あと関所を前側に作ったことで、新たに隙間ができてたのに気づいたのでとりあえず封鎖。場所的に攻められそうにはないが念のためってやつだな。兵の配備完了。演習におあつらえの野良肝虫がいるぞ。防衛の最終確認だいやちょっと待って。野良肝虫、迂回して左の出っ張り部分狙ってるぞ。だが強化されたトゲによりあっという間に消滅。でもこれ並みも迂回されそうで危ういな。どうしましょう。もうすぐ夜が来ます。直す時間もなさそうだ。今夜の襲撃は全方位襲撃の四面楚歌。兵の配置はほぼ完了しているが油断せず応戦するのだ。波が来る前に最終確認も怠るなよ。あいよ。さて迂回されるかもしれない箇所は、余ってる資材を使って許可トゲしときましょ。許可トゲって語呂が悪いな。色違いのトゲだしトゲトゲでいいんじゃね？トゲトゲ。だからといって返事代わりに使うんじゃねえよ。てへ。薄い関所の迂回された場所はうっかり存在を忘れてて、今更どうしようもないので適当に、埋めた。おい。中までぎっちり石詰まっとったらきっとムマどもも避けるんや。かなりいい加減だがやれることはやるのスタイル。足場は確保されてるけどその奥も石を積み、ここが強固で攻められないとムマに錯覚させるであります。これで迂回が止まるかな？さあ波が来たぞ。撃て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 今夜は遊撃兵2人体制、軽量クロスボウで無双できるか？突き出した足場からの連射攻撃を確認。次は高さ2メートルの位置から射撃をせよ。高さ2メートルだと高1と同じ一撃必殺モードだな。高さ1メートルでも連射攻撃にはならないっぽい。しかししばらく観察していると、お前連射攻撃できるんやないかーい。気分乗ってる時はやれるっす。気分の問題？条件がいまいちわからないぜ。確信は持てないけどムマが低い位置にいるだけで、高低差として捉えられて連射攻撃できないのかな？ここは崖があるから比較的安全だが、そうなると遊撃兵の配置がかなり難しくなるな。そして遊撃兵を見てる間に荒い関所が偉いことに。やべえ、敵の大半が迂回ルートで来てやがる。こりゃいかん、部隊を分けて対応に当たるぞ。一方的に壁を破壊させるな。少しでも肝虫の数を減らすのだ。トゲトゲが意外といい仕事してそうだな。トゲトゲ。それ気に入ったの？箱根関所は今日も安定の強さを見せつけております。なぜこの強関所を作った後の荒い関所が、あんなにもしょぼい結果になってしまったのやら。それは言わないで。薄い関所はもう終わってた。おい。迂回されなきゃこんなもんよ。うららららららナイス連射。
壁に取り付いた敵を蹴散らしてくれるなら、配置次第で遊撃兵かなり火力上がるな。荒井関所も終わってたので残すは箱根関所のみ。さあ一気に畳みかけろー。ユニット少ないから殲滅までの時間がちとかかるみたいだ。これにて第51の波も殲滅完了。荒井関所の改修工事は失敗したが、一応なんとかなってよかったぜ。では50の大台の波も乗り切り地道に戦力強化を進めつつ今回はここまで。PC 不具合でちょっと更新遅れ気味ですが頑張れーと思っていただけたら高評価ポチッとよろしくお願いいたします。SSD 交換したらなぜか愛用のゲオの980円のキーボードが壊れたので買い直したよ。ゲーム実況者ならもっとちゃんとしたの使え。舌打ちすな。ではまたお会いできることを願って。じゃ、またねー。